がもう少しデモ隊出発しようとしております。ここ新宿アルタ前ですね。いろんなメディアで有名な新宿アルタ前です。自由戦争の前で2013のデモ隊がもうじき出発しようとしているんですが、このように歩道を警察が埋め尽くしております。この制服を着た警察というのは、まあ警察官だとすぐ分かるわけですが、あそこに競馬ファンのような格好をしてマスクをしてメモを取っているあの変わった一団、あれは公安警察という警察であります。一脚の上にビデオカメラをつけてそのように監視をしております。これは全て皆さん国民の税金で行われている行為であります。この私服の皆さん、これは公安警察という皆さんです。制服もいっぱいいますが、私服の警察官が歩道を埋め尽くし通行の邪魔になっております。これが日本の警察権力の実態であります。もうじき自由と戦争の命で2013のデモ隊が出発しようとしております。毎年ですね、この自由と戦争の命でのデモ隊が出発するときにですね、警察が間に入ろうとして妨害などがいろいろしたものが起きるわけであります。今年はそんなことが起きないように、起きても警察の横暴な暴力というのが全て記録されるように、このように記録をしております。もうじき出発時間です。できるだけ高さの歩道を歩いてください。皆さんのご協力をお願いします。前の交差点付近をですね、制服の警官がかなりの人数で埋め尽くしております。ここから歩いて10分ぐらい。
麻生首相の家に行きます。麻生首相の家に行きます。前の警察官でしょうか、歩く方向を間違えております。